ぱバーチャルトゥーライブとかもやっぱ好きだした2時3時のねライバーであるからにはやはりバーチャルトゥーライブとかも大好きだし、どうしようもなく今を生きてる、いやでもねやっぱね歌は本当に苦手だからこそ頑張りたいっていうのは本当にオーディションの時から私は言ってましたからね私もね前に絵から、まあ当然ですけど、やっぱあのオーディションの時にねその面接みたいなのをやるわけなんですよ。まあその当時、まあ、その社員さんからね、まあ、そのバーチャルタレントアカデミーレッスンありますけど大丈夫ですかみたいなことを、なんかそのなんかこういう感じで頑張りたいとかありますかみたいなっていうのをね言われた時に、なんか私オーディションで私歌ぶっちゃけ苦手なんですよって言って言ったんですよ、はっきりと。でもさっき話したようにメリッサさんだったりとかリューシェンさんで、あとはまあ、やっぱり一番大きかったのがリキイチさんのリンゴモギデビューだね。それを私はそのやっぱ見てきました。ああいう活動を見ててすごくその感銘を受けて、自分もああいうことがいつかやれたらいいなって思ってます。苦手だからこそ努力したいっていうのははっきり言いましたね。 そしたらすっごい社員さんうなずいてたねまあオーディションっていうところでね、もしかしたら面接を受けられる方が、まあ、おそらくいるでしょう。オーディション進んで面接を受けられる方おそらくいると思います。嘘はつかない方がいいです本当に言っときますけど、変な嘘はつかない方がいいです。マジで後々後悔するだけなんでもう本当にここに関してはもう無理だなっていうところはもう素直に私は苦手です。苦手なりにどうするかっていうのをもうちゃんとねアピールするのがいいじゃないでしょうか。先輩からのアドバイスだVTA 規制の意見だ、聞いとけ受験生になるけどオーディション受けようか待ってます。あ、それはね、あれ絶対受験勉強した方がいいです。ちなみに、せっかくやっぱオーディションの話盛り上がったんでちょっと話しますけど、たまにね来るんですよ。それこそラジオの方にもお便りでオーディション受けようと思ってるんですけどなんかありませんかみたいなね、結構そういうお便りやっぱ来るんですけど、学生さん特に高校生くらいまでのうちはね勉強した方がいいですよ本当に。まあいろいろ理由はあって、一つは単純にやっぱその VTuber という仕事がまあやはりまだまだ新しい仕事だというのはあって、そんなに気軽にお勧めできる仕事では正直ないと、いうのがまず一つ。で、学生さんがまあ、やっぱりあれだね、だから経験だよね。そう、もう一つの理由としては経験なんですよ。その VTuber ってそのいろんなスキルが必要なのは言うまでもないことなんですけど、インターネットのそのコンプライアンスとかって結構やっぱり大事なんですよ。正直こういう活動してる私たちですらわからなくなる時がやっぱりある。多分本当に中学生高校生とかってなると多分まだまだやっぱりわからない人の方が多分圧倒的に多いと思うんですよ。ましてや最近その飲食店とかでさ、そういう若い子が変なことやらかしちゃったりとかっていうのが最近あったわけじゃないですか。っていうのを見るとやっぱりちょっと勉強をすべきなのかなって思うんですよね、個人的には。まあ別に YouTube とかでコメントをする程度だったら私はまあ別にこういう時代だしいいかなって思うんだけど、 SNS とかなんか動画投稿とかに本当に興味があるんだったらマジでしばらくはね学んだ方がいいと思います。個人でその友達との間で使う SNS と本当に活動者として使うその SNS の感じってマジで別物なのでだって中可愛くてごめんって言ったら調子のんなんて言われる世界だよもちろんですよ、みんながみんなが本気でそう言ってるわけじゃないと思うんですけどそうだからいろいろ見てそうインターネットのいいところも悪いところもちゃんと学ぶ。その学生さんの本当にもし本当に二次三次に入りたいと思ってるんだったら学生さんは本当にそこを身につけるのが先なのかなと思います。それでも受けたいですっていうなんか気持ちがあるならそれは止めないけど、
それは止めないけど、まあやっぱりいろいろ経験しといて損はないよっていうのは言わせていただきたいかなと思いますね。はい、うん。